発表しましょう。僕の今回のプレゼンはこのような形です。ザン。はい、どうも、ゆうかけんちょうのゆうたです。こうやです。山本です。山上です。トーライフなら全然知らない分野でも2週間でめちゃくちゃわかりやすいプレゼン作れちゃう説。イエーイ。長い。東大生ならスラスラタイトル言える説。一緒で一緒でした。それぐらいは頑張ればまあいける。自動車リサイクルって皆さんご存知ですか？学校でやった記憶はあんまりない。ないね。そうね。そんなあんま知らない分野でも、まあ、皆さんの力があればね、魅力的かつわかりやすいプレゼンが作れるだろう。山本さん、こうちゃんさん、伊沢さんの3人にね、もうすでに2週間かけてプレゼンを作ってきてもらってます。はい。でも今回は僕がね、独断と偏見で皆さんのプレゼンをね採点しますから、ね、で誰が1番か決めます。僕もね、視聴者さんと同じぐらい多分自動車リサイクルについてね分かってないの。なるほど、なるほどね。いいじゃないか。で同じようね、視聴者さんと伝える気持ちでね多分取り組んでくれればちょうどいいかなと思います。じゃあ期待してます。はい。じゃあちょっとやってみましょうか。やってみましょう。最初のプレゼンターは山本さんです。もう準備できましたね。あ、え、自分フロア D ってことですか？カンペじゃないですか？カンペじゃない。誰に出すの？ねえ、私はですね、はい、物語を作ってまいりました。おお、物語を作った。パワポとかじゃないよ。パワポじゃないです。紙芝居を作ってきましたので早速まいりましょう。はい、はい、昔話。うん、だろう。昔々あるところに仲のいいおじいさんとおばあさんがいました。おばあさんは川へ洗濯に。ここまでは知ってますね。自動車リサイクル博士は山へ遊びに行きました。第三の選択肢。話し合いの意味ないじゃん。じゃあどういよ。ある日のこと、おばあさんが川で洗濯をしていると大きなエアバッグがどんぶらこうどんぶらこうと流れてきました。おやおや、見事なエアバッグだこと。家へ持って帰りましょう。おばあさんはそう言ってエアバッグを拾い上げ家に持って帰りました。一方その頃、自動車リサイクル博士は山で遊ぼうとしていました。しかし山は不法投棄された車でいっぱいです。なんて言ったって不法投棄された車は2004年時点で 22,499 台にも及んでいたのです。これでは山で楽しく遊ぶことはできません。自動車リサイクル博士は座り込んでしまいました。夕方になるとおじいさんが山から帰ってきました。おばあさんは言いました。おじいさん、川から大きな大きなエアバッグが流れてきたんです。よし、分かった。おじいさんがそう言ってエアバッグを真っ二つに割ろうとしますが、なかなか割れません。エアバッグは簡単には割れないのです。そうだ、頑丈なのです。諦めかけたその時、エアバッグがパカンと二つに割れました。そして中から可愛らしい赤ちゃんが元気よく飛び出しました。動きのない、え。さっきと同じでびっくりがついてるだけです。この赤ん坊は頑丈なエアバッグから生まれたのでバグ太郎と名付けられました。なんか怖い怖い。パソコンとかがね、なんか正常で作動しなそうだよね。それから月日が経ち、バグ太郎は立派に育ちました。博士はある日のこと、バグ太郎はおじいさんとおばあさんに言いました。これから旅に出ようと思います。鬼ヶ島へ行って不法投棄をする悪い鬼を懲らしめに行こうと思います。おじいさんとおばあさんはバグ太郎を応援し、出来上がったばかりの ASR を渡しました。 ASR？ 旅へ出かけたバグ太郎はなんやかんやあって犬、猿、キジを仲間にしました。 ASR？ さて、鬼ヶ島へ向かうぞという時、とある人物に声をかけられました。まさか。待ってたぞ。なんだ、みんな待ったよ。手に持っているのは ASR、 自動車をリサイクルした時にできるシュレッダーダストだね。シュレッダーダスト。申し遅れました。私は自動車リサイクル博士です。ぜひ仲間にしてください。ここで伏線が5年ぶりに帰ってきたんだ。ここで回収された。長い旅路を終え、鬼ヶ島に着いたバグ太郎一行、ついに鬼と対峙します。鬼退治だけにね。うわぁ、しょうがない。早速バグ太郎たちは鬼を攻撃します。キジは空から目を突っつき、犬と猿は足に噛みつき、
自動車リサイクル博士は諭します。諭す暴力の後に自動車を不法投棄してはいけないんだよ。処分場が逼迫していたり資源価格が下落したりした結果廃車すること自体にお金がかかっていたんだ。でもね、リサイクル料金は前払い制になったから廃車時にお金はかからなくなったんだよ。おお、さらにね、リサイクルする工程が電子情報で管理されているんだ。不法投棄するメリットはないんだよ。鬼はちょっとダメージを受けたようです。もう一度、自動車リサイクル博士は諭します。自動車をリサイクルすると資源が枯渇してしまう。自動車をリサイクルしないと資源が枯渇してしまうんだ。大事なこと、一番大事なこと。しかも不法投棄すると環境にも悪いんだ。不法投棄された自動車から有害な物質が出てしまって土壌や地下水等が汚染されたりしてしまうんだよ。不法投棄良くないよね。鬼は大ダメージを受け降参しました。これで降参する。知識の勝利だ。こうして鬼は不法投棄をしなくなり世界に平和が訪れました。うわ、世界系じゃん。めでたしめでたし。自動車リサイクルシステムが動き始めたことにより自動車の不法投棄は2019年3月末時点で520台と大幅に減りました。圧倒的に減ってる。めでたしめでたし。はい、ということで私はね、昔話にしてまいりました。さすが。そもそもさ、自動車リサイクル博士っていうのは何なの？急に出てきたけど、そうそう、自動車リサイクル博士はね、うんうん、自動車リサイクルの公式キャラクターで、僕が作ったキャラクターではない。架空じゃなかったの？架空じゃないです。公式なんだ。公式です、まあ、特に、ね、瞬間移動と分身の術と強い。じゃあ次は、こうちゃんさんですね。はい、僕ですね。ということで、2人目の挑戦者は、こうちゃんさんです。よっよっ。まあ、まずさ、いつも自分たちが何やってるかって考えるべきなんですよ。クイズ、うん、クイズもそうですけど、まあ、僕たち、結構動画出してるじゃないですか。やっぱ動画って動きがあって、まあ、伝えやすいなって思って動画撮ってきたんで。わざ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 。今、行ってどうもこんにちは、クイズノックのこうちゃんです。皆さんはね、自動車のリサイクルについて考えたことはありますか？え、自動車ってリサイクルするの？ってね、自動車のリサイクルっていう概念そもそも知らない人もね、いるんじゃないかなと思いますが、今日はちょっとね、それについて考えていきたいなと思います。まず、自動車のリサイクルの流れについて説明した図がありますので、これを見てください。うわ、複雑だなってね、感じしますよね。自動車のリサイクルっていろんな人が関わっているので、構図にしてみるとちょっと複雑だなって印象を受けるんですけど、まあだからこそね、一人一人いろんな立場の人が頑張ってリサイクルというのは行われているということです。じゃあその人別にね、まとめたものがこちらになります。メーカーはね、そもそも車をね、解体しやすく作ってくれていますし、解体事業者、破砕事業者は車をね、適切に解体してくれています。そして販売店は、車をね、販売するときに、リサイクルというのが必要だよというのをユーザーの方にお話しして、さらにはね、もう使えなくなった廃車を引き取ってくれたりします。僕たち車のユーザーもね、そもそも車を長く使ったり、リサイクル料金をきちんと支払ったり、廃車をね、きちんと引き渡すということが大事なんじゃないかなと思います。皆さんで協力して車のリサイクルを進めていきましょう。素晴らしい。いや全然動きないし、動画のメリットって言ってたじゃん。動画のメリット、動きがあって分かりやすいことなんでしょ。これまでテロップのメリットだよ。テロップがって今言われて思いました。おお、今日はちゃんとね、どうやってしたら伝えやすいかっていうのを、まあ、考えてきたんですね。こう何かを伝える、まあ、業界というのは広告業界じゃないですか。まあ確かに広告業界の原則で 3D の法則ってあるんですか。あー、キーワードありますよ。ビューティー、ビースト、ベイビー。そうですね。動物とか赤ちゃんとか美人さんとかね、うん、そういうものを広告に使うといいよっていう。そうだね。そうですよね、はい、ということで今回は 3B を、ね、盛り込んだプレゼン作ってきました。フリーってやつだな、これが。そういうことです。ビフォーアフターって言ってた。こうちゃん、ビフォーだね。これビフォー、かわいそうだね。 4B でビフォーがあると確かに伝えやすい。なんならボスがあっていいぐらいだ。僕ビフォー大事だと思う。はい、ということでね、あちらも見ていただいた上でね、ちょっと評価していただければ。あ、まあ、そうですね、なるほどな。はい、どうもこんにちは。2020年ミス東大準グランプリセントフォーススプラウト所属の岡田美里です。
自動車のリサイクルが必要だということは先ほどのプレゼンで分かったと思いますが、なぜリサイクル料金が必要なのでしょうか。自動車リサイクル料金は処理が難しい3つのものの処理を適切に行うために使われています。それがこちらです。フロン類が適切に処理されないと そしてエアバッグ類は爆発性があるので適切に処理しないと爆発してしまいます。ボムの危険が伴っていますね。本当だ。そして2000円の料金を前払いしてもらうことで不法投棄を防止しています。ユーザーの皆さんのリサイクル料金を頑張ったんですよ、2週間ね。でも時間がなくてベイビーとビーストを集めなかったその時イナストラで代用したヒーストはギリいけないのビーストはいけないのユーカーって言っていたの知り合い。まあでもさ、分かったでしょ、なんでリサイクル料金必要かって。分かったでしょ。分かったあんまり入ってきてない。もう一回もう一回見なくていい。今回は3人のフィードだよ。だってさ、コウちゃん出てきてないよこれ。確かにね。この動画を作ったのはコウちゃん。それは、後輩のバイトの子がやっていただいて。結構相方はじゃあプレゼンターは岡田さんで、映像を作ったのは後輩のバイトの人。こうちゃん何をしたの。僕は編集の横でこんなのどうですか、確かにこれでいいねとか指示を出す。山本一人でやつか。そう全部一人だよ。読むときめっちゃ噛んだのにちゃんと読んで自分で。確かに普通で自動車リサイクル博士の声ってどんな声だったっけ。もう決まったかな。いや、マジで多分ねふざけるのよ。3人目は伊沢さんです。はい、でも最後締めは俺やった方がいいでしょ。こういう時はねきっちりやんなきゃいけないからということで、ちょっと目をつぶっててください。目をつぶっとくわ。はい、では皆さん目をお開けください。では始めていきたい。紙芝居っぽいね、なんかね。確かに紙芝居っぽいのでは発表します。僕のプレゼンはこちらです。こちらです。一回見ながら、もう一回見ながら、そこから目つぶろう。ここから始まったかもしれない。やっぱビフォー大事だから。あー、なるほどね。予備ね。発表しましょう。僕の今回のプレゼンはこのような形です。ザン。は、おー、絵を描いてきたの。はい、今回のテーマはですね、再生とその自覚です。再生とその自覚。はい、はい、昔はですね、自動車を捨てるときにですね、お金が発生してしまうという状況がずっとあったわけです。じゃあ業者の方に引き取ってもらうんじゃなくて、もう不法投棄しちゃおうということで、不法投棄が増えたということがですね、ここに描かれてる。まあ、処分の費用を表してますね。お金ですね、これがね。グリーンバックなんて言われますけど、自動車リサイクルシステムというのは、自動車を買うときにその処理にかかるお金というのを前払いで負担していって、自動車を解体してリサイクルしていこうというシステムになってます。この上にお金があるのは前払いを示してますね。非常に難解な例ですね。難解な例ですね。いやいや、ちゃんと廃墟知ってもらえれば簡単です。背景知った上で難しいこっちは。なんで不法投棄ダメなのかってところですよ。そうだね。どこに捨ててもいいんじゃないのなんていうことを言う人もいるかと思いますが、ダメなんです。なぜかというと、自動車から出るゴミというのはですね、非常に処理が大変なもの、そして環境負荷が多くなりがちなんですね。ただですね、そういうものをですね、このシステムの中で解決していくことによって、今自動車の部品というのはですね、約 99% がリサイクルされると。シュレッダーダストなんかは燃やして燃料にしたりとか、あとは燃やすことによってもう一回素材としての金属として使うことによって再利用されているということが言われています。この赤で象徴されてますね。なるほどね。で、この絵のメインの課題に参りましょう。メインの課題もう絵この絵、タイトル何だったか覚えてますか。再生とその資格が再生とその資格覚えてる。早い、わからないってか覚えさせられてる。印象に残ってますね。これ、まあ、よくね、見ていただくと、なんとなくね、何を表してるか分かると思うんですけど、分かりますか。あ、人の顔。おお、大正解です。やっぱ分かりますね。センスがある人には分かります。そもそもドクロに見えるようなこの顔がですね、まあ、我々人間がこの仕事を担っていくんだという覚悟とですね、一度解体されてもまた蘇るんだぞというですね、このリサイクルの構造自体を示しているわけです。
なのでですね、上にはですね、再生のアトリビュートである麦があしらわれてる、ね、アトリビュート、はい、再生のアトリビュート、再生にアトリビュートがある、そうです、自動車のアトリビュートとしてのブレーキパッドですね、これね、アトリビュートじゃないよ、どういうことですか、多分ブギーだ、なんでブギーが再生なの、まあ、北条の象徴、でも再生というニュアンスはかなりある、あ、ちなみに麦が2本あるのは日本を表してます、うわ、一番しょうもなかった、以上、私のプレゼンでした。ご清聴ありがとうございました。結局さ、メインが伊沢さんの喋りなのよ。これを見た時にさ、何の話だったっけ。その上にある麦が日本のことを表してるだけは覚えてない。そこだけ覚えてると。はい、ということで、まあ、そろそろじゃあ結果発表。おー、3人ともね、自分が優勝すると思ってるからね。え、持ってるよ、持ってるよ、僕は持ってるの、うん、こうちゃんも持ってる、俺も持ってる、え、伊沢さん持ってるんですか、うーん、こうかな。それでは発表します。今回の優勝者は山本さんです。即決です。物語形式なのがやっぱ一番ね、分かりやすかった。え、自動車リサイクル博士の頭の中の新商風景はどうだった？新商風景がいいんだよ。リサイクルについて今学ぶ動画なんで、自分ごとに感じるというのがちょっと難しいテーマだから、ね、ね、意外と身の回りにあるよ、こういう状況はということをですね、分かっていただけるのが一番良いのかなと思いましたね。ということでですね、本日はみんなで自動車のリサイクルシステムについて勉強してですね、プレゼンをしてきました。まあ、この動画でいろいろ知ることができて興味を持ったという方もいると思いますので、概要欄に自動車リサイクル促進センターさんのホームページリンクを貼ってありますので、ぜひチェックしてみてください。ということで、チャンネル登録、高評価、質問、コメント、サブチャン絶対よろしく。さよなら、失礼しました。さよなら。今日の一問はこちら。動画見てくれてありがとうございます。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。概要欄に Twitter などもあるのでフォローしてください。それではまた次の動画も見てくださいね。